皆様、そして、横川駅、周辺の皆様、おはようございます。緑の塔、グリーンジャパン、佐藤修一で、ございます。おはようございます。通勤途中の皆様、そして、通学、途中の皆様、おはようございます。緑の塔、グリーンジャパン、佐藤修一で、ございます。本日は、この場をお借りいたしまして、お伝えさせていただきます。最後まで、ご協力お願い申し上げます。皆さん、本日は、この、横川駅前におきまして、お伝えをさせていただきます。この横川駅、皆さんご存知でしょうか。小説「黒い雨」主人公の静間重松がちょうど70年前の8月6日に、ここで被爆をしたと、そういう場所で、ございます。被爆をしたこの場所、今年は被爆70周年、しかし、この被爆70周年に、とんでもない、ことが起きようと、日本ではしております。日本というよりは世界で起きようとしているわけです。安倍総理の戦争参加を道を開く、法律、そしてもう一つは災害が続発している、そういった中で仙台原発、そして伊方原発、こういったものを再開しようとする動き、こういった動き、被爆70周年の夏に進められようとしているわけです。そしてまた国民の暮らしを脅かす、そういった法律、労働者派遣法改悪、そしてまた、残業代ゼロ法案、こういったものが国会で強行されようとしております。こういった中で被爆地広島の、あるいは平和都市広島の国会議員がすべき仕事は、二度と被爆者を出させない、広島、長崎、そしてビキニ、チェルノブイリ、そして福島、原発事故であろうが、核兵器であろうが、あるいは核実験であろうが、二度と出させないということ、またそしてもう一つは、戦争やテロの背景になっている貧困、これをなくしていくというスタンス、これをしっかりと発信をしていくということではないでしょうか。皆さん、第一点に申し上げた安倍総理の戦争をするという法律、最初はホルムズ海峡、ここの機雷を除去する、そういったことのために、こういった法律を作るのだという説明を、政府与党はされております。石油の9割はホルムズ海峡を通っている、だからここに機雷がばらまかれた時には日本にとって脅威だから自衛隊を出す、こういった理屈を今、総理たちは取っておられます。しかし皆さん、そもそもこの中東、具体的に言ってしまえばアメリカとイランで戦争になるという状況になれば、世界経済は大混乱になります。機雷がばらまかれるだけじゃない、大砲やミサイルの撃ち合いになれば、何も機雷がなくても海峡を通るということは非常に難しくなります。たった狭いところで 33km、 この海峡を別に機雷がなくても、普通の大砲であっても、普通の短距離のミサイルであっても、船舶を船が通るということは、大変難しくなってしまいます。そして機雷を除去するということは、
イランが機雷を撒いた場合にはこれを除去するということは、イラン軍の戦車や飛行機を破壊するのと変わらないことなんです。機雷を破壊するのは身を守る行為だというのは通用しません。相手の兵器、戦争状態にある相手方の兵器を破壊すると、こういった機雷除去をするということになります。かつて長曽根康弘総理、あるいは海部俊樹総理大臣、自民党の総理大臣、海部さんの時はイラク湾岸戦争ということでありましたが、やはり掃海艇を出すということについてはギリギリのところで踏みとどまったという経過があります。 PKO には参加をしましたが、海部総理、しかし機雷を除去するというのはやはり戦争に参加すると、一歩踏み込んでしまうということをしっかりと認識をされていたということになります。極端なことを申し上げれば、機雷除去すればイランは日本を敵とみなします。日本はアメリカと一緒にイランに戦争を仕掛けてきたと、このようにみなします。イランだってそれこそ必死になって反撃をしてくる。別に日本までイランの飛行機やミサイルが飛んでくるという話はしません。簡単なことがあります。日本を攻撃する簡単な方法、それは例えば原発にテロを行うという方法があるでしょう。それこそアメリカと一緒にイランに対して日本が戦争を仕掛けてきたということになり、そして報復として原発に対して攻撃をする、日本の原発に対して攻撃をするということになれば、それこそ日本はおしまいです。今ただでさえ福島原発事故、この収束だけで手一杯だというのに、さらに原発に対するテロが行われたとなれば、これ日本お手上げということになります。そういった時にアメリカ軍が助けてくれるか、アメリカ軍が助けてくれるかと言ったら大間違いですよ。福島第一原発事故の時も原発にはアメリカ軍は近づかなかった。立ち入り禁止区域、日本よりも広く設定していました。おそらく日本で原発事故がテロによって行われたとしても、アメリカ軍は助けてはくれないでしょう。安倍総理はアメリカ軍にいざという時に助けてもらうために助けるんだと、そういった理屈でイランに対しても出兵をする、そういったことを正当化しようとしておられますが、皆さん大間違いです。いざという時にはアメリカ軍、自分の国民の生命財産しか守らないんです。ある意味当たり前です。アメリカ軍といえどもアメリカの公務員ですから、納税者であるアメリカ人のためにしかやらないというのは当然のことです。繰り返しますよ。皆さん、総理が言う通り、ホルムズ海峡、イランとオマーンの間の海峡の機雷を除去すると、これに自衛隊を出すということは、アメリカがイランと戦争するときは、日本はアメリカの味方をして戦争をしますよということなわけです。まさにイランに対して宣戦を布告する、戦争を仕掛ける、これが、今回のいわゆる総理が言うところの安保法制、あるいは戦争参加法案の本質でございます。皆さん、イランに対して戦争を仕掛けるという覚悟はありますか？イランと戦争して、そして報復のテロを例えば原発なんかで起きて
日本が破滅をする、そこまでの覚悟はありますか。その時アメリカ軍が助けてくれなくても、それでもイランに対して戦争を仕掛けるという自信はありますか。大変な法律です。今、アメリカはイランと核合意をしようとしておりますが、いつこれはひっくり返ってもおかしくありません。歴史をめくっても交渉ごとの土壇場の場面で交渉がひっくり返り、戦争に突入するということはよくあります。アメリカの有力な共和党の大統領候補の中にも、イランと戦争するんだという人、危険な人がいます。そういった人が今年の11月の大統領選挙で当選をし、そして日本が戦争に参加する、自衛隊をホルムズ海峡に出すという法律ができていれば、これ大変なことになりますよ。皆さん、日本はアメリカともイランとも仲がいい国です。アメリカとイランはちょうど26年前のイラン革命以来、大変仲が悪い国です。しかし日本は両方と仲良くしてきました。62年前にいわゆる日照丸事件という事件があり、その時に日本はイランは困っている時に助けてあげた、そういったことから非常に日本に対しては好意的な国です。アメリカとイランが揉めているのであれば、日本はアメリカともイランとも仲がいい国としてしっかりと間を取り持ち、調整をし、何としても戦争を避けさせる、そういった役目を果たす、これが筋ではないでしょうか。被爆国日本、それもイランとも関係が深い国、そしてせっかく被爆地広島、被爆地広島の地元ご当所の岸田文雄外務大臣がいるというタイミングです。ぜひとも必死で最後まで気を抜かず、アメリカとイランの戦争をやめさせる、そういったスタンスで活躍する、それが日本のあるべき姿ではないでしょうか。戦争が起きたらアメリカの味方をしてイランと戦争する、そういった法律、これが今国会で出てる安保法制の本質です。そういった法律、イランと戦争する法律、こんなものを作らせてはいけません。しかも困った時には、日本が本当に困った時にはアメリカは助けてくれません。アメリカ軍の兵士が例えば日本がイランから攻撃されて、原発に攻撃されて、そして事故が起きて困っている時にアメリカ側は決して助けてはくれないんですよ。そのことを忘れちゃいけません。日本がやるべきことはアメリカの戦争を後押しすることではなく、しっかりと両方と仲がいい国としてしっかりと間を取り持つことです。アメリカに対しては、お前世界で2番目の核兵器何千発も持っておいてイランに対して攻撃する、そういった弱い者いじめのようなことはやめいと。一方でイランに対しては、イラン、お前のところは地震国なのに原発をたくさん持ってどうするんだ。イランも日本と同じように大地震がたくさん起きる国です。やっぱりイランで原発を作るということは、それこそ福島原発事故の悲劇をイランで繰り返すということになりかねません。イランよ、また福島のようなことを、日本で起きたようなことを繰り返すような真似はするな、つまらん真似はするな。日本が再生可能エネルギー、省エネルギー、こういったところで助けてやるから、そういったスタンスで提案をしていくと。アメリカに対してはつまらん戦争はやめろ、イランに対してもつまらん原発、特に地震大国、日本と同じような地震大国イランではやめろ、こういったことをしっかりと両方と仲がいい国として言っていく、これが建設的な日本の外交ではないか、このように思いますが、皆さん
いかがでしょう。どうですか。アメリカ軍の兵隊だって、兵隊さんだって、例えばイラク戦争から帰ってきてから自殺をすると、そういったケースがたくさんあります。現代の戦争、戦死をするよりも、例えば精神に異常をきたして自殺をする、そういったことでの犠牲者が多いわけです。日本の自衛隊も戦闘には参加はしませんでしたが、イラクではそれでも54人の方が自殺をされているという実態があります。家庭も崩壊する、そういった悲惨な戦争にアメリカの国民も日本の国民も参加をさせてはならない。またイランもつまらん原発なんか作って、地震で万が一起きたらまたイランが福島のようなことになってしまいます。そういったことは二度と起こさせてはならない。イランは核を放棄し、そしてアメリカも自分のとこが何千発も核兵器を持っているくせにイランに因縁をつけて攻撃するようなことはやめさせる。これが被爆国日本、そしてイランともアメリカとも友好国である日本、この役目ではないか、このように私佐藤修一、そして、緑の党、グリーンズジャパン考えております。戦争法案は廃案に、そして例えばイランとアメリカ両方と仲がいい国として、広島、長崎、ビキニ、チェルノブイリ、福島、こういった過去の被害は繰り返させない、この先頭に立つ生産的な外交をするのが日本の役目である、このように考えております。被爆都市、それも爆心地、選出の外務大臣持っている日本だけができる役目である、このように考えております。せっかくの日本の名前を挙げるといったら極端ですが、そういったチャンスを潰し、そしてわざわざ友好国であるイランを敵に回すような戦争法案、ホルムズ海峡での機雷除去、こういったものをするという法案、これはやめさせなければなりません。機雷を取り除くのは戦争じゃないと言ったって言い訳は通じません。相手の戦車や飛行機、これをぶっ壊すのと同じように国際法では見なされるんです。そういったことをしっかりと野党にも追及をしていただきたいと思います。もちろん安倍総理の失言、この上げ足を取るのも大事ですが、大きな日本が進む方向性として今までしっかりイランともアメリカとも仲を良くしてきた国として、その財産を生かす外交をするのか、それともそれを投げ捨ててしまいイランに喧嘩を仕掛け、そして下手をするとそれこそテロを招き寄せ、例えば原発に対するテロが起きたらアウトですよ、日本は。そういった方向で破滅の道を向かうのか、このことを国会でしっかりと野党の皆さんも与党の皆さんもしっかりと議論をしていただきたいと思います。もちろん法律自体、これは廃案にすべきと私は考えております。この横川駅、小説「黒い雨」の主人公静間重松が被爆をした場所でございます。命からがら、郊外市内をさまよい、そして郊外の古市橋駅前の工場、ここにたどり着いていったわけでございます。そういった場所、この横川駅前におきまして私佐藤修一、お伝えをさせていただいております。核兵器でも原発事故でも、そして通常戦争、劣化ウラン弾でも被爆者を二度と出してはいけない、このスタンスで被爆地広島、平和都市広島、今外務大臣を出しているこの広島、この政治家は望まなければならないというふうに考えております。皆さんいかがでしょうか。イランと戦争をする、イランに戦争を吹っかける、そういった法律はやめさせようではありませんか。さらに申し上げますれば、そもそも今の日本、
戦争に外国に自衛隊を出しているような場合ということです。どんどん災害がなぜか続発しているではありませんか。去年の7月1日、集団的自衛権、これを安倍総理が閣議決定してからどんどん大きな災害が起きています。8月のこの広島を襲った大災害、この横川駅から出ていく壁線、あるいはバスの沿線の緑、八木、浅南区、そして朝北区の壁地区を中心とした大豪雨災害、そして9月の御嶽山噴火、今年に入ってからは桜島が異常なペースで爆発を繰り返す、あるいは、おとといでしたか、3日4日前の、テレビでも皆さんご存知の口の伊良部島の大噴火、あるいは東京近辺箱根山の噴火活動、火山活動、そして先月は東京付近での大きな強い地震、そしてもう1回小笠原、諸島近海、この大地震、震度5強、こういったものが相次いでいます。日本列島全体が火山や地震の活動が活発化していると、これからするとも言われる時代、あるいは地球温暖化の影響ででっかい台風がじゃんじゃん来ると、こういった時代に必要な、例えば自衛隊員の方々活躍の場、外国に戦争を仕掛ける、そういったことではなく、国内の災害対策、そういった場面で活躍をしていただかなければならない、そういった時代ではないかと思います。まさに海外派遣より被災者支援、救援、これは、これからのキーワードである私、佐藤修一、そして、緑の党グリーンズジャパン、被爆都市、平和都市であり、そして直近の豪雨災害の被災地、広島からお伝えをしてまいりたいと考えております。緑の党グリーンズジャパン、佐藤修一、で、ございます。このタイミングで今回のような法律作ることは、まさにイランに対して戦争を仕掛けるということであるということであります。そしてそういったことをしておれば、まだ日本が攻撃を食らうという危険があるということであります。それも攻撃といっても飛行機やミサイルではなく、原発に対するテロ、こういったことが起きた日には日本はお手上げになってしまいます。そしてアメリカ軍も助けてはくれません。福島の原発事故、それこそ危機事態でありますが、しかしじゃあアメリカ軍の兵士がやってくれてるかといえばやってくれてないわけです。それが答えです。わざわざ日本が戦争の後押しをするということはやめる。友好国イランともアメリカとも仲がいい国として何としても戦争をやめさせる、これが大事です。そのことを特に被爆地広島、この政治家はやっていかなければならない。そしてもちろんイランに対しても、地震大国イラン、ここで原発これを作るのはやめろ、たとえ核兵器を作る気がなくても原発はイランではやめてほしいということを言っていく、これはトルコでも一緒です。トルコもまた地震大国、またインドとかヨルダン、こういったところでも結構地震が起きています。そういった国でも原発はやめろというのが筋やないか。もちろんお隣の中国、こういったところ、あるいは台湾、こういったところでもやめていただく。その代わり日本は、再生可能エネルギー、省エネルギーで協力をしていく、これが被爆国であり、そして福島を経験した日本の責務であると、このように繰り返し私佐藤修一、そして緑の党、お伝えをしてまいりたいと考えております。来年の参議院選挙向けまして、全広島県全域、このようにお伝えをさせていただいております。自転車でお伝えをさせていただいております佐藤修一、でございます。海外派遣より災害対策を佐藤修一、そして災害大国日本に原発はいらない、それどころか
世界各国、ここでもいらない、イランでもいらない、そしてアメリカとイラン両方と仲がいい国として戦争はやめさせる、戦争も原発もやめさせる、平和国家日本、佐藤修一で、ございます。最後に皆さんの生活に直に関わることについてお訴えをいたします。それは労働者派遣法改悪、そして残業代ゼロ法案です。法律の中身についてはテレビ等でもご存知と思いますが、要は今まで正社員にやらせていた仕事を全て派遣社員にやらせても OK、 そしてそれこそ派遣社員の待遇を上げるということは全く政府は頭にないということです。まだ残業代ゼロ法案、安倍総理は成果主義云々ということを言っておられますが、法律には成果主義なんて書いてありません。ただただ結局はブラックな企業が皆さん方をタダで働かせる、定額の給料を出せば働かせ放題にする、そういった趣旨です。そして一度法律を作らせてしまえば、最初は年収1075万円以上の人であっても対象であってもだんだん下げてられて皆さんに適用されていくと、このことをしっかりと頭に入れておかなければなりません。私佐藤修一はカープのプレーボールを家やマツダスタジアムで見られる日本を作ろう。労働法制改悪は廃案、しっかりとむしろ労働時間規制をしっかりやる、労働基準監督署をしっかり強化する、そしてマツダスタジアムプレーボールがある時間にはスタジアムに行ったり、そしてテレビで家で見られる、そういった日本を作っていこうと呼びかけております。緑の党グリーンズジャパン佐藤修一で、ございます。スポーツニュースの時間にも帰れない、そういった日本を作ってしまうのが労働者派遣法改悪、あるいは残業代ゼロ法案で、ございます。こんなものは廃案にさせていく、きっちりと労働時間規制をやっていく、ヨーロッパ並みにやっていく、そのためにも監督署を強化していくということが必要です。財政的厳しいという話もありますが、だったら例えば天下りの官僚、こういった天下りの官僚の人は天下りじゃなくて退職後は労働基準監督官になってもらえばいいんです。天下りをしていく時にはまだ50歳とかそんな年齢ですよ。しっかりと働けます、元気に働けます。どうせ税金で仕事をしているかどうかもわからん、そういった特殊法人、そういったものを昔いる特殊法人関連会社、そういったところに天下りをさせるんじゃなくて、労働基準監督官、こういったところに転用を転身をさせていく、そのことが今必要ではないかと思いますが、皆さんいかがでしょうか。カープのプレーボール、せめて家やマツダスタジアムで見られる日本、共に、作ってまいりましょう。そして戦争でも原発でも被爆者を出させない、そういった日本、そのために、アメリカとイラン両方と仲がいい国として間を取り持っていく。アメリカには戦争をやめさせ、イランには原発をやめさせる、そういった日本、共に作ってまいろうではありませんか。緑の党グリーンジャパン佐藤修一でございます。戦争法案は廃案に、イランには原発をやめさせ、アメリカには戦争をやめさせる日本、そして労働法改悪、正社員ゼロ法案、そしてただ働き、定額使いわせ放題法案は廃案に、そしてせめてカープを家やマツダスタジアムで見られる日本を作ろう。佐藤修一でございます。そして庶民増税より格差是正を佐藤修一でございます。ブラックな企業にしがみつかなければいけない背景には、日本の格差、特に、教育格差の問題もあります。こういった、問題もしっかりと、解決をしていくということが必要です。庶民増税で庶民の懐を苦しめる前に政府の税金の使い方を見直していく、このことが必要です。天下りよりも労働基準監督官も、そして庶民増税より格差是正、特に、教育の格差是正、奨学金で結婚もできないブラック企業に
しがみつかなければならない、そういった日本を改めていこうではありませんか。緑の党グリーンズジャパン佐藤修一でございます。出勤途中の皆さん、そして登校途中の皆様、横川駅周辺の皆様、おはようございます。緑の党グリーンズジャパン佐藤修一でございました。本日はこの場をお借りいたしましてお伝えをさせていただきました。この広島市西区横川駅、小説黒い雨主人公の静場重政が志学をした場所でございます。その場所から本日はお借りいたしましてお伝えをさせていただいたものでございます。緑の党グリーンズジャパン佐藤修一、戦争法案は廃案に、イランには戦争をやめさ原発をやめさせ、アメリカには戦争をやめさせる日本、そしてまた、海外派兵より、被災者支援を、佐藤修一、そして庶民増税より格差是正を佐藤修一、労働法制改悪ではなくカープを家やマツダスタジアムで見られる日本を佐藤修一で、ございました。横川駅前の皆様、そして、通勤途中通学途中の皆様、最後までご協力ご清聴誠にありがとうございました。今後とも私佐藤修一、そして緑の党への、ご支援そしてご指導よろしくお願い申し上げます。